5月も半ば、皆さんいかがお過ごしでしょうか。お天気のいい、気持ちのいい日が続いている今日この頃、この季節は多くの野鳥が巣作りや産卵を始める時期です。森や林に出かけてみると鳥のさえずりがよく聞こえてきます。森林トレッキングやバードウォッチングに出かけてみるのもいいですよね。 STV スコーインフォメーション、この番組はオリオン機械株式会社の提供でお送りいたします。現在各市町村では新型インフルエンザに関する相談窓口を設置しています。発熱しまさかと思ったらすぐに相談してください。また家庭でできる新型インフルエンザ対策にもご協力をお願いいたします。予防の基本は手洗い、うがい、マスクの着用の3つ。外に出るときは感染を防ぐためにマスクを着用、外から帰ったら手洗い、うがいを忘れずに行ってください。また咳をしている人にはマスクの着用を促し、感染拡大を未然に防いでください。それぞれの家庭でできるインフルエンザ予防、まずは基本の手洗い、うがい、マスク着用をしっかりしてくださいね。住宅用火災警報器設置のお知らせです。6月1日から設置が義務付けられている住宅用火災警報器、年々増加している住宅火災による死者数を少なくするため、来月から設置が義務付けられています。警報器は乾電池タイプと家庭用電源タイプの2種類があります。ご希望のものを量販店などで購入、設置をよろしくお願いいたします。高齢の方、目や耳の不自由な方には音や光の出る補助警報装置を増設することもできます。詳しくは消防本部または市町村の文書までお問い合わせください。続いては須坂市からのお知らせです。須坂市奨学金制度のお知らせです。高等学校、高等専門学校、大学に在学または進学する方で経済的理由により就学が困難な学生を対象に奨学金を貸与します。受付期間は5月いっぱい。ご覧の要件に当てはまる方が対象です。詳しくは須坂市教育委員会まで。振込詐欺、悪質商法注意のお知らせです。息子や娘になりすましてお金を振り込ませようとする振込詐欺、身に覚えのない内容の請求をはがきなどで送りつけ電話で振り込みを迫る架空請求詐欺、インターネットの有料サイトや迷惑メールの URL に接続しただけで高額な請求をしてくるワンクリック詐欺、さまざまな手口でお金を騙し取ろうとする被害が後を絶ちません。昨年須坂市の振り込め詐欺被害は8件、被害総額はおよそ2000万円でした。不審な電話やはがき、請求書などが届いたらまずは相談してください。一人で考えず悩まず、市民課、警察署、消費生活センターへ相談してください。須坂市紙幣市友好都市締結15周年記念市民訪中団募集。須坂市と友好都市を締結している中国吉林省紙幣市、今年は友好都市締結15周年を迎えました。これを記念し須坂市と須坂市日中友好協会では市民訪中団を募集しています。市長や市議会議員たちと一緒に紙幣市を訪れてみませんか。それぞれのコース、日程、料金はご覧の通りです。参加申込書に必要事項を記入し申込金2万円を添えてお申し込みください。締め切りは6月26日までです。詳しくは須坂市日中友好協会までお問い合わせください。続いては小布施町からのお知らせです。善光寺小布施直行シャトルバス運行。5月31日まで
7年に一度の善光寺御開帳に合わせ、小布施町と善光寺を40分で結ぶ直行シャトルバスを運行しています。大人片道550円、往復乗車券は1000円です。往復乗車券を購入するとお得な特典もついてきます。バスルートはご覧の通り。往復乗車券はバス車内または小布施ハイウェイオアシスで購入できます。詳しくは長電バスまでお問い合わせください。小布施町立新図書館愛称決定方法のお知らせです。図書館の愛称を町民の皆様をはじめ全国から募集したところ、4月までに224点もの応募がありました。これらの愛称は町ホームページ、図書館ブログ、役場掲示板などで公開。上位数点の中から愛称案を決定することになりました。投票は5月22日まで。町ホームページ、または役場内投票箱へ投票してください。発表は6月2日に行う予定です。皆様のご協力よろしくお願いいたします。町では5月31日を環境美化運動よろず武神の日と定め、ゴミの一斉収集、道路端の除草などを行います。幹線道路や堤防、河川敷などの清掃も行う予定です。作業開始時間はそれぞれの自治体で配布される通知や回覧板を確認の上、集合開始してください。町民の皆様のご協力よろしくお願いいたします。詳しくは生活環境グループまで。次に高山村からのお知らせです。村では公共交通機関を利用することが困難な在宅の重度心身障害者及び寝たきりの高齢者の方を対象として、その世帯の経済的負担の軽減と福祉の増進を図るため、タクシーの初乗り運賃分を助成しています。助成を希望される方は村民生活課福祉係までお問い合わせください。続いて日曜当番薬局のお知らせです。八幡芝宮前中島ファミリー薬局は前日営業します。須坂病院内休日緊急診療室、内科小児科、午前9時から正午、午後1時から5時までの診療です。続いてはスコーケーブルテレビからのお知らせです。5月30日須坂駅前のシルキービルでICT デジタルワークショップを開催します。バーチャルスタジオを使ってオリジナル番組を作りますよ。出来上がった作品は STV の番組内でオンエア、また須坂市のホームページや携帯コンテンツにもアップする予定です。優秀作品には豪華商品もプレゼント。応募対象は親子20組、参加費は無料です。最新の放送技術、バーチャルスタジオで自分だけの番組を作ってみませんか？お問い合わせ申し込みはスコーケーブルテレビまで。